こちらは 20kg 700円の洗濯機です。大物の洗濯の場合はこちらの 20kg 以上の洗濯機をおすすめします。洗える目安の量といたしましては、羽毛布団ですと2枚程度、毛布ですと3枚程度洗えます。分かりにくい場合は洗濯物を全て入れていただいた状態で上に腕が1本